さてこの大会にはアジア地域からも選手が参加しております。これから北朝鮮、朝鮮民主主義人民共和国のキム選手の演技が行われます。やはり衣装も意識してやってるんでしょうか。そうですね、非常に民族衣装的な感じがいたしますね。奥にぶりが出てますね、はいはい、この選手は日本にいるんですね。日本でずっと練習してます。僕のコーチの鈴木さんが教えてるんですけど。そうですか、はい、全日本でも2位になっております。なかなか実力の持ち主です。期待できますね。そうですね、はい、今年の世界選手権では27位でしたけども、あの大会がまあ国際的な大きな大会へ北朝鮮の選手が出ていったということですからね。初めに確かコンビネーションが入るはずです。いいようですね。決めましたね、はい、一つのこの子の特徴なんですけど、やはりキレがいいですね。本当ですよ、ね、歯切れのいいスケーティングですね、ブラックスなかなかいいです。この辺の手はね、はい、朝鮮舞踊っていうんですか、はい、その先生に全部振り付けしてもらったそうですね。そうですか、そういう感じですね、音楽もそうですね。そうですね、ちょうどこう振り付けしてる時は私そばにいましてね、はい、こうしなさいああしなさいなんて言ったんですけども。ああそうですか、はい、今日よく現れてますね。そうですね、いい面が、できいいみたいですね。本当ですね、はい、先日 のニュースセンター9時で紹介されましてね、そうですね、コーチの鈴木さんから厳しい声が飛んでいたんですけども、はい、その厳しさが成果が実ったみたいですね。ですよ、はい、本当にね、怒鳴られてよかったですね。本当ですね、よかったですね。よく頑張りました、はい、よかったです。技術的な点は4点。